上の方がマーカーで印をつけたり、こっちは爪の内側にできた白い点です。わかりますか？もう爪の先端まで来てしまいました。右手薬指の爪に白い点が出現しています。この白い点は、名誉、名声、配偶者運となっているようです。名誉運、良い評判を得ることであり、能力や行為について優れた評価を得ていることを指す。名声運、良い評判、立派で優れていると、世間で言われることとなっています。爪の様子を観察することにしました。書いたやつじゃないので、削っても落ちません。まずは2月から3月までの様子を見てみることにします。爪の成長とともに白い点も上に上がっています。この期間のチャンネル登録者数は1ヶ月で366人増加しました。続いて4月から5月までの様子を見てみます。白い点も真ん中から上の方に上がっていきました。この期間のチャンネル登録者数は247人増加しました。6月から白い点がなくなるまで様子を見てみます。次に爪を切ったらなくなっちゃいそうです。もうすぐなくなりそうです。裏側のこれわかるかな？わかりますか？もう爪の先端まで来てしまいました。これでおしまいです。ほぼほぼ終わりです。この期間のチャンネル登録者数は96人増加しました。チャンネル登録者数が1000人を超えたのは爪を切ってから9日後のことでした。爪に白い点がなかったとしても大丈夫です。マーカーか何かで爪に直接書いてしまえば OK です。
マーカーで印をつけたのと比べてみます。気になるところはあったでしょうか。取れますが、爪の内側のやつは取れるわけがありません。